のどかな昼下がりの縁側でした。小麦は、お父ちゃんとお母ちゃんの間に座って、目をキラキラさせていました。なあなあ、昔の話、聞かせて。虎之助は、ボリ、と頭をかいて、白い鉢巻きを、ぎゅっと、締め直しました。忘れたわ。もう、そんな昔のこと。夏目は、クスクスと、笑いました。嘘、お社の鳥居の色まで、覚えてるくせに、虎之助は、ますます、そっぽを向きました。夏目は、茶ダンスの引き出しから、一枚の、古い、大きな写真を、そっと、取り出しました。そこには、お社の鳥居の前で、静かに、並んで写る、両家の家族の姿が、ありました。白むくと、綿帽子と、紋付きの袴。小麦の目は、その、真ん中に座る、白むくの夏目に、釘付けになりました。お母ちゃん、なんちゅう、きれいな。夏目は、ふふ、と、目を、細めました。あれはな、両方の家のお父ちゃんとお母ちゃんが、静かに、涙を、こぼしてくれた日なんよ。祭りの夜が、明けた、翌朝のこと、下町には、もう、ほんの少し、秋の風が、混じっていました。虎之助は、長屋の戸口で、呆然と、座り込んでいました。俺、何、言うてもおたんや、夫婦に、なってくれ。やて。同じ頃、夏目の実家の縁側でも、夏目が、ぼんやりと、座っていました。方が、まだ、ぽーっと、暑かったのです。家の奥から、夏目の、お母さん、鈴菜が、静かに、覗き込みました。夏目、何か、ことが、あったんか？夏目は、立ち上がって、鈴菜の胸に、5分、と、飛び込みました。お母ちゃん、うちな、お嫁に、行くかもしれへん。家の奥から、夏目のお父さん、源三郎が、静かに、姿を見せました。長い、白い、髭が、震えていました。相手の名前は、静かな、声でした。夏目は、まっすぐ、源三郎の目を、見ました。虎之助さん、言います。魚市場で、働いてはる人です。その頃、虎之助は、自分の実家へ、走っていました。古い、漁師町の、小さな家。上がりか町で、虎之助は、ペタン、と、正座しました。お父、お母、聞いて、欲しいことが、あります。ちゃぶ台の向こうから、虎吉が、ぎろり、と、目を、上げました。虎之助と、同じ、白いねじり鉢巻きが、年季の入った、灰色になっていました。俺、結婚、します。夏目。猫と、虎之助は、額を、畳に、すりつけました。虎吉は、何も、言いませんでした。ただ、ゆっくりと、自分の鉢巻きを、キュッと、締め直しました。あんずが、静かに、虎之助の頭に、前足を、乗せました。よう頑張ったな、虎之助。虎吉は、ぼそり、と、つぶやきました。俺の鉢巻きと、同じ色のんを、明日、こしらえてやる。新しい、真っ白なやつを。虎之助は、
額を畳にもう一度つけました。涙が畳にぽたりと落ちました。数日が過ぎました。夏目の実家の静かな座敷で、両家が静かに向かい合って座っていました。源三郎と虎吉は互いに深く頭を下げました。この度はおめでとうございます。こちらこそふつつかなせがれで申し訳ありません。鈴名と杏はちらりと目を合わせました。それからお互いに静かに笑いました。母同士のおしゃべりはもう始まっていたのです。源三郎はゆっくりと虎之助の方に向き直りました。虎之助くん、うちの夏目をお願いします。源三郎の白いひげが震えました。虎之助は額を畳にこすりつけました。命に変えても幸せにします。声が震えていました。部屋の外、夏目は戸の隙間からその様子を息を潜めて見ていました。手で口を押さえていました。翌朝、二人は氏神様のお社へ向かいました。古い朱塗りの鳥居が静かに二人を迎えてくれました。玉砂利をシャリシャリと踏みしめながら二人は参道を歩いて行きました。長寿屋で静かに前足を清めました。冷たい水が心と心まで染みていきました。拝殿の前で白い装束の宮司さんが静かに二人を迎えてくれました。とても年を召された穏やかな目の神主さんでした。この度結婚させてもらいます。よろしくお願いします。二人は揃って頭を下げました。宮司さんはふふと目を細めました。神前式は来月の満月の日に二人の始まりにふさわしい日でしょう。数日後の商店街、八百屋のおばちゃんがこそこそとみんなを集めていました。あの子らの神前式にお祝いせなあかんやろ。魚市場では親方が一番大きな赤い鯛を選んでいました。終電の朝、両家に届けるんや。これは市場からの祝いや。下町の呉服屋で夏目は白むくを見つめていました。隣で鈴名が目を拭っていました。真っ白な絹に夏目はそっと前足を触れました。ほんまにうちがこれ着てへんやろか。鈴名は夏目の頭を静かに撫でました。あんたが一番似合うんよ。神前式の前の夜、虎吉は真っ白なねじり鉢巻きをちゃぶ台にそっと置きました。これ、明日、巻いて、行け。うちの家の男が一番大切な日にだけ巻くねじり鉢巻きや父さんからもろたやつや。虎之助は鉢巻きを胸にぎゅっと抱きしめました。杏が台所でこっそり目を拭っていました。
同じ頃、夏目の実家では、鈴名が、夏目の長い毛並みを静かにすいていました。あんたを、こうやって、すいてあげるのも、今夜が、最後やね。鈴名の声が、ほんの少し、震えました。夏目は、振り向いて、鈴名に、ぴったり、すり寄りました。お母ちゃん、うち、ようけ、世話んなったわ。戸の向こうで、源三郎が、白いひげを、震わせて、静かに、涙を、拭っていました。そして、迎えた、神前式の、朝、空は、すっきりと、高く、お社の鳥居が、朝日に、静かに、染まっていました。夏目の実家では、白むくの、長い、白い絹が、静かに、夏目を、包んでいきました。鈴名と、八百屋のおばちゃんが、丁寧に、着付けてくれます。鈴名は、夏目の頭に、静かに、真っ白な綿帽子を、乗せました。綿帽子も、角隠しも、お社では、お母さんが、つけたんと、同じやで。鏡の中の、夏目は、少しだけ、不思議な顔を、していました。それから、静かに、微笑みました。同じ頃、虎之助は、生まれて初めての、紋付き羽織袴に、身を、包まれていました。あんずが、襟を、静かに、整えてくれます。虎吉は、自分の手で、虎之助の頭に、身長の、真っ白な鉢巻きを、きりりと、結びました。これで。虎之助は、弟、お母と、肩を、並べて、家を、出ました。下町の路地に、静かな朝日が、差していました。朱塗りの、鳥居の前で、両家の家族が、初めて、勢揃いしました。参道の、一番奥から、真っ白な綿帽子が、静かに、近づいてきました。鈴名と、源三郎に、静かに、付き添われて。虎之助は、顔を、上げました。自分の目が、急に、よく、見えなくなりました。涙が、ゴロゴロと、こぼれていたのです。夏目は、綿帽子の、影で、ほんのり、微笑みました。虎之助の、涙が、見えていたのです。夏目、声が、震えました。世界で、一番、綺麗や。隣で、虎吉が、自分の鉢巻きを、ぐっと、引き上げて、目元を、拭いました。煙が、入り寄った。源三郎も、白いひげの下で、ぎゅっと、口を、結びました。鈴名と、あんずは、もう、ハンカチを、握りしめていました。拝殿の、中へ、両家の家族が、左右に、静かに、正座しました。真ん中に、紋付き羽織袴の、虎之助、白むくと、綿帽子の、夏目。宮司さんが、玉串を、静かに、捧げました。低くて、穏やかな、祝詞の声が、しん、と、拝殿に、響きました。夏目は、まつげを、伏せて、神様の声を、聞いていました。綿帽子の、白い影が、頬を、静かに、撫でていました。三三九度の、儀式が、始まりました。大、中、小、三つの、朱塗りの杯が、
二人の前に静かに並びました。夏目は静かにおみきを口に含みました。甘く強く心の奥まで染みていきました。虎之助も静かに口をつけました。これで二人は本当に夫婦になったのです。宮司さんが二人に玉串を渡してくれました。二人は静かに神様の前に捧げました。神前の後、鈴名が静かに夏目の綿帽子を外し、真っ白な角隠しに変えました。これで、嫁い代への嫁御了。神社の前庭で、両家の家族が静かに並びました。古い写真機がパシャリと音を立てました。虎吉と源三郎はもう一度互いに深く頭を下げました。杏子と鈴名は互いに手を握り合いました。日がゆっくりと沈んでいきました。鳥居が静かに夕日に染まっていました。二人はその下に並んで立っていました。何にも話しませんでした。それでよかったのです。古い集合写真が静かにちゃぶ台に置かれました。気がつけば縁側にはもう夕暮れが降りていました。小麦は目をうるうるさせていました。お母ちゃんの目から一筋涙がこぼれました。ありがとう、小麦。両方のおじいちゃんとおばあちゃんも静かに涙こぼしてくれてたんよ。隣でお父ちゃんが白い鉢巻きをぎゅっと締め直しました。鉢巻きでこっそり涙を拭っていたのです。小麦はお父ちゃんのねじり鉢巻きをじっと見ました。お父ちゃん、そのねじり鉢巻き、ずっと同じのを？虎之助は静かにうなずきました。うちの家の男が一番大切な日に巻くねじり鉢巻きや父さんからもろてしまっといて、結婚式の日に巻いた。それからずっとや。夕日が静かに縁側を包みました。両家の家族が初めて一つになったあの日、家族の始まりは確かにここから続いていました。